にちは。今日は本当に久しぶりに日が差していますので、せっかくなので今 GoPro Hero 6で撮ってるんですけども、これを 4K60p という最高の設定にしてジンバルもつけた状態で、今の職場から池尻大橋までの道のりを少し撮ってみたいと思います。普段は渋谷の駅前の方まで歩くことが多いんですけど、今日は池尻大橋ということで田園都市線の逆方向ですよね、こっちの方に行ってみたいと思います。普段はこの辺静かな界隈なんですけど、やっぱり選挙が近いせいで結構音が入っちゃいますね。さて、こういう逆光がどのくらい撮れるかっていうところですよね。今日風が強いですね。ちょうど今お昼なのでやっぱり人も多いですね。GoPro単体で撮ってるとほとんど周りの人は気にしないんですけど、さすがにジンバルをつけて外部マイクもつけてるとちょっとやっぱり目を引くような感じはありますね。まあ、この辺は手に入るのは画質ですけど、その分目につくということで、やっぱり状況によって使い分けた方が良さそうな感じはありますね。彼はひたすらまっすぐという感じです。時々画面を確認したいんですけど、この GoPro の節電のために割とすぐに真っ暗になっちゃうんですけど、最近はこの画面にタッチして確認するときもジンバルをつけていて、で画面を揺らさないように触るっていうのもだいぶ慣れてきましたね。やっぱこういうのを使ってやり込んでいくことでだんだん分かってくるというか、うまくいくようになる感じですね。今日はいつもなく人の歩く人、私もその中の人なんですけど、が多いですね。
ですよね。こんな風に晴れ間が太陽が照りつけるっていうのは気分も違ってきていい感じですね。でここまで来ると少し小さいんですけど神社がありますので、そこも少し寄って撮ってみたいと思います。今のお参りをした直後に使っていたジンバルライダー M がちょっと急に調子が悪くなってきまして、傾くようになったんですね。なのでここから 4K30P そして手ブレ補正という形手持ちに入れとるという形に切り替えました。ちょうどどうですかね、この 60P ジンバルと 30P 手持ち手ブレ補正っていうもの画質比較テストになっていいかもしれないですね。今結構急な階段をこの画面を見ながら結構ゴワゴワ出てるんです。手ブレこれ安定してますよね。画質にあまり細かいことを追求しないのであれば十分かもしれないですね。手持ちの小さいカメラだけで撮ると気軽さ、機動性っていうんですかね、このメリットは絶大なものがありますよね。もちろんライダーもつけたところで、まあ、大きい一眼レフとか使うことを比べれば非常に軽いですし、で揺れもなくて安定しているので、もちろん非常にメリットが大きいんですけれど、この GoPro のカメラ単体の時の小ささ、機動性っていうのはそれぞれ良さがあるんですね。すぐ目的地の中華の店があるので、今日はそこでランチをする予定をしています。昨日も 4K60p で撮ってたんですけど、ちょっと iPhone での編集がさすがにちょっと厳しくなってきましたね。ドローンで撮った映像と合わせて読み込むと画面が真っ暗になってしまって、おそらくメモリー不足だと思うんですけど、編集が一時できないって状態だったんですよね。でやむを得ず一度 Mavic のこのドローンの映像を一回消して、そ
してこの GoPro Hero 6のファイルだけをまずは編集をして、ある程度縮めてからドローンの動画っていうのを読み込んだら、今度は反応してくれて編集できたんですけど、ということはあんまりにも長い、特に 60p という規格も混ぜて、もしかしたらですけどやればちょっと編集不能っていうこともありえるのかなってちょっと思いましたね。少し寄り道してみますね。前にここにいた時はこの辺にカモさんがいたんですよね。今日はちょっと残念ながらいないようですね。寄り道はこのぐらいにしてみましょうかね。帰りはまたちょっと違ったんで撮ってみますね。